ジェイ君が謝ってるよ、ドラちゃん。うちの青いのがすみませんって。ジェイ君が謝ってる？あげパンちゃんありがとう。うちの主が申し訳ございません。ジェイ君ペコペコすんな、ライバルなんだから。ペコペコすんな。ジェイ君、いいモデさんに出会ったなぁ。ほら言っただろ。モデレーターの仕事はペコペコすることじゃねえ。いいモデさんやなぁ、ジェイ君は。本当に。喧嘩売りまくって。喧嘩売りまくるわけやめとき。相手の枠にメガネやらやらいのかって。絶対やめて。絶対やめてくれる。揉めたら全部俺が決め知らねえよ、モデがやったことなんか。やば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 マジでやばい人だったわ。ヤンキー大国怖っ。マジ栃木。栃木じゃねえっつって。